独善的感情論、結局は定型文。簡単なわけは何も知らないから、優劣は予想通り偽った診断名。鈍感な日々に騒ぎ出す異常な世界。感染性共感症、必要ないご指定学。正解が何か探し出す暇もない。望まれていない問題、存在は失敗作。感覚がすでに狂い出す悲惨な世界。